にちは、ちちちゃです。今回はせっかくモンスターハンターダブルクロス任天堂スイッチバージョン、つまり HD 画質でモンスターハンターダブルクロスをできるようになったので、今まで見てきた生態ムービー、これを改めて見てみたいなと思います。今まで見たことがある生態ムービーは、実質にいるこのカリスマ美容師猫、皆さんはカリスマ美容師猫かどうかわからないんですが、私はカリスマ美容師猫に設定しておりまして、この人に話しかけます。ここにいる誰かに話しかけます。そうするとここにギャラリーというものがあります。ギャラリーモードへ移行しますとありますので、こちらを決定します。すると今まで見たことのあるギャラリーを見ることができます。それでは今回は生態ムービーを閲覧していきたいので、生態ムービーはこの緑色のマークが生態ムービーになっております。それでは一番最初に、バルファルクの生態ムービー見ていきましょう。マッハダイバー。そのマナコから逃れる術はなく、その爪から免れる術もない。その速度は降る星がごとく。ということなんで、早速再生してみようと思います。雲が綺麗。皮膚の感じがすごいですね。目もかなりリアル。これはルドロス。水の描写が本当に綺麗。うわぁ。今ルドロス捕食したのかな。これは異軍令の一番上のマップですかね。脈打ってる。ルドロスを食べるバルファルク。モンスターハンターの世界ではね、肉食獣が肉食獣を食べること結構ありますからね。あれ、ルドロスって肉食だっけ？あれは草食か。失礼しました。とりあえず、ルドロスを食べるワルファルクの図でした。こちらはモンスターハンターダブルクロスから追加された生態ムービーになってます。まあ、マルファルク自体がモンスターハンターダブルクロスからなので、それはモンスターハンターダブルクロスからの生態ムービーになるんですが、そう、モンスターハンターダブルクロスね、追加された生態ムービーってこれだけなんですよね。ということで、モンスターハンタークロス、の生態ムービー見ていこうと思います。まずは一つ目、アイルーの次男タマミツネの生態ムービーです。大量を喜ぶアイルーたちに突如降りかかった受難とは。では早速見ていきたいと思います。このムービー可愛くて好きなんだよな。魚が皮膚がすごいリアル。そしてアイルーがふかふか、つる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 。タマミツネ来ました。ピンク色で可愛い。表面は結構鱗で硬そうですね。ちなみに余談ですが、タマミツネ、モンスターハンタークロスダブルクロスに出てくるタマミツネは全てオスです。メスはこの背中のヒレや頭のヒレがありません。モンスターハンター、クロスの時の、資料集に書いておりました。ということで、アイルの受難でした。続きまして、こちら行きましょう。これはライゼクスの生態ムービーですね。食うもの、食われるもの。突然目の前にご馳走が現れたって、誰だって食らいつきたくなるもの、ということなんで、早速再生していこうかなと思います。何がごちそうなんだろう。ランボス、ドスランボス。これごちそうですかね。ドスランボスが、あれ、ランゴスがいっぱい落ちてくる。こんなにごちそうがあると。見ていたら上にライゼクス、そしてランボスを発見し、捕食。
っぱりモンスターハンターの世界、肉食獣が肉食獣食べるんですね。ということで、ライゼクスの生態ムービーでした。そ、これな、これね、ちょっと疑問に思ったんですよね。まあ、イメルジョーに関してはまあ仕方ないとはいえ、こう肉食獣が肉食獣を食べてるっていうので、結構気になったムービーの一つでした。では、その次はこちら、ガムートの生態ムービー、タイザンメイド。噴雪をしのぎそうな洞窟を見つけたブランゴたちだったが、それは大きな誤算だった。ということです。ちなみに、タイザンメイドっていうのは、騒ぎだけ大きくて、結果は意外に小さいことの例えです。ちなみにこれ、普通使うときはタイザンメイドをして、ネズミ一匹使われることが多いです。では早速見ていきましょう。ブランゴの毛並みすごくないですか？これ 3DS だと全然わかんなかったけど、すごいふかふかして、あ、雪男って感じしません？いいとこ見つけたと思って下に潜ったら、ここは穴じゃなくてガムードが寝てただけでした。そしてブランゴたちは逃げて、ガムートはちょっとおこだけど、追いかけはしないんですね。そして悠々と歩いてきます。このガムートはメスみたいですね。はい、ということで、タイザンメイドでした。そして、最後の生態ムービー。こちらはディノパルトの生態ムービーです。灼熱の刃。肉薄ですね。失礼しました。灼熱の刃、肉薄。縄張りの侵害は、たとえ女王であっても許されない。ということです。では早速見てみましょう。ガチャン、ガチャン。この揺れてる感じがいいですね。おお、岩の表面の描写がすごい。そして現れるはビオレイヤ。そこ私の縄張りなんですけど。はぁ、うるせえし。ここで武士道会議。ビオレイヤサマーソリト。それを見計らって、翼の棘を破壊。ビオレイヤたまらず逃亡です。この動きが犬っぽくって可愛いんですよね。草の描写がすごいなぁ。ということで、バルファルク、タマミツネ、ラインゼクス、ガムーとディノバルトと見ました。他のね、ムービーを後ほど見ていこうかなと思います。皆さんもね、モンスターハンターダブルクロススイッチバージョンをお持ちの方は、ぜひぜひムービーもチェックしてみてはいかがでしょうか。ていうか、アトラルカのムービーとかも見たいですよね。今日あれじゃん。イベントクエストアトラルカですよね、確か。今日配信何時になるかちょっとわかんないですが、それもサクッと、動画にしたいなと思います。ということで、今回は以上です。最後までご視聴。誠に、ありがとうございます。励みになりますので、チャンネルの登録よろしくお願いします。チャンネル登録をお済みの方は、高評価ボタンのポチをよろしくお願いします。またねー！バイバーイ！